はい、どうも皆さんお忙しい中来ていただき誠にありがとうございます。突然ですが今日は皆さんに謝らなければならないことがあります。今回の分の録画データ全部消してしまいました。今年ももう終わろうっていうのについに特大級のミスをやらかしちまったな。間違いなく今年のやっちまったオブザイヤー受賞だね。私だって悲しいんです。はい、うぷ主、なんでこうなったのか説明して。ご説明させていただきます。普段録画したデータは訪れ対策のため一度フレームレートを固定する処理をしています。そのために今回の分の録画データをまとめて選択してフォルダにコピーしてます。その時HDD の容量がいっぱいだからコピーできませんでした。そこで古い動画を消去しようと古い録画をまとめて選択してゴミ箱へ。その時最新の録画データが入ったフォルダも選択されていたようで一緒に消去。しかも容量が大きくゴミ箱へは行かずに完全消去となって済みました。うかつすぎる。動画消去するときは必要なデータ消さないようにこれでもかってくらい確認しないと。撮影終わった達成感で頭緩んでたんでしょうね。消去した3秒後に気づいたんですが時すでに遅しでした。なんであと4秒早く気づけなかったの？それで今回どうするの？なんとかリプレイモッドの方から必要なシーン集めてきましたので、それでどうにかやりたいと思います。いろいろと勝手は違うけどリプレイモッド使えばほぼほぼ会話聞くか。入れててよかったリプレイモッド。すごく手間かかるけどね。自業自得だろ。それはそう。本当にズビバゼン。それじゃあ開幕から死ぬほどいろいろあったけど今日もマイクラやっていこう。それで早速何をしてるんだ？拠点の周りを丸石で囲っています。今まで完全に野ざらしだったし、これでちょっとは拠点っぽくなるね。それにしても結構広い範囲囲ってるな。こうでもしないと安全の確保ができなそうだったんだよ。モンスターも着実に強くなっていってるしね。それで今のうちに壁を作っておこうってわけね。にしてももうちょい洒落た壁とか作れないのかよ。まだ建材もろくにないし、これが精一杯なんだよ。まあこの段階で壁を作っただけでもいい判断でしょ。まあ確かに珍しく先手は打ててるのかもな。うん。まあそれはさておき完成したのがこちら。360度完璧に囲むことで安心安全な毎日を約束。これで急にモンスターに襲われる日々から解放されますね。いや、こんな舐め回すようなアングルと小粋な BGM かけるほどのもんじゃないだろ。ただ丸石で周りを囲っただけだぞ。それにこういう取り方だって録画データ吹き飛ばしたことの茶を濁すために生み出されただけだろ。そういうこと言うんじゃありません。まあでも合ってるけどね。合ってません。いや合ってるけども合ってんじゃねえか。そして時は遡り外壁完成前の出来事。なんかやたらでかい蝶々飛んでないか？そういえばこの世界いろんな蝶がいるよね。羽の模様のバリエーションがたくさんあって見てて飽きないよね。いやでもこれはでかすぎじゃね。まあ時にはやたら大きくなるやつもいるでしょうね。でもどれも無害だから気にしなくて大丈夫ではなさそうですね。めちゃくちゃ爆撃されてんじゃねえか。ちょっと爆撃はやめて、地形がめちゃくちゃになっちゃうから。これは隙を見て一気に倒した方がいいんじゃないか？確かに逃げ回ればその分被害が拡大するだけかもな。ならば近づいてきた瞬間を狙って切り刻む。テフテフごときが人間様にかなはずがないってことを思い知ら、いやこいつボスじゃねえか。モスラって出てたしクソ長い HP バーが表示されやがったぞ。こうなったらここで倒すしかないんじゃないか。無茶言うんじゃねえよ。さっき剣で切った時ちょっとしか HP 削れてなかっただろ。ひょっとしたらこの弾を使えてるんじゃないか。なるほどな。それなら打率4割いければ勝算はあるんじゃないか。いやここは霊夢の拠点、つまりホームグラウンドだ。打率6割は硬いでしょ。だとしても残りの4割でホームグラウンド穴だらけになるだろうが、それにしてもぴったりついてくるな。もはや霊夢専用爆撃機って感じで常に真上を飛んでるな。ご要望とあればいつでも爆撃できますって感じだな。私はそんな要望は一切出してないけどね。頼まれてからやるんじゃ二流っていうからな。頼まれる前にやるのが一流の条件みたいなところあるよな。何の一流なんだよ。霊夢専用爆撃機のでしょ。私専用爆撃機に一流もヘったくれもねえんだよ。そうこう言ってたら諦めたみたいだね。どうやら森に入って車線が切れたみたいね。まったく手こずらせやがって。だが私にかかればこのくらいどうということはないわ。倒したみたいなこと言ってるけどただ逃げ切っただけだからね。あんなのわざわざ相手にする必要もないからいいのよ。でも全てのボスを倒すのもこのシリーズの目標だから、いずれは戦わなきゃいけないんだけどね。唐突に明らかになる無茶な目標。ちなみにこの世界にボスが何体いるのかは私もまだ調べていない。終わってんな。何体いるかもわかんないボス倒すのが目標なのかよ。今の霊夢じゃどのボスも倒せないからな。時が来たらその辺も明らかになるだろうな。とにかく今は文明進めて強くなるしかないからね。その辺の敵もどんどん強くなっていくし、気合い入れていくしかないな。そんなわけで文明を進めるためのブランチマイニングをしていた霊夢。なんと運力銅鉱脈を発見しました。銅はブロンズ作るのに大量に使うからこれはありがたいな。本当に銅はいくらあっても困らないからね。これだけあればしばらくは困ることないでしょって思ってたらいつの間にかなくなってますからね。もはや誰かに盗まれてるんじゃないかなと疑うレベルでなくなるんだよね。それだけ消費するペースが早いってことだな。いや私が思うにちっちゃいおっさんとかがこっそり盗んでいってるんじゃないかと思うんですよね。そんなことはねえよ。奴らは実に狡猾だからな。この前私もポテチ食べ始めて気がついたら袋が空になってたんですよね。なるほど、一瞬の隙をついて持っていかれたわけだな。このバカが無心で一袋食べ尽くしただけだろ。そしてなんと今回の探索で再びラキスラズリも見つけました。こ
それで今度こそバール作れるね。前回マグマダイブして失ったからな。ちっちゃいおっさんに取られないようにしないとね。だからちっちゃいおっさんはいません。いやそれにしても銅鉱脈は見つかるし、ラピスも取れるしでホクホクですわ。銅は今度暇を見つけて掘りに行きたいな。夜になっちまったし、今取ると持って帰れるかわからないからな。さすがにこの距離で持って帰れないってことはないけどね。そう言いながらスケルトンに撃たれてますよ。いやこのくらいは全然どうにかできるから。言うてあいつらの追ってくるスピードあっけなくやられてるし。またコメントでダッシュ縛ってるんですかって聞かれちゃうぞ。信じられないかもしれませんが、これは単なる癖です。全シリーズは走るとあっという間に喉が渇いちまったからな。その名残で走らないのね。まあだとしてもせっかく手に入れたラピス持ってるのに危機感なさすぎだけどな。いや死んだのすぐそこですからね。ここまで運んだらなくすことなんてありませんからね。つまるところ私の勝利はもはや確定していると言っても過言ではありませんからね。例えるならゴールには到着してて、あとはゴールテープ切るだけの状態ですからね。まあ確かにそれはそうかもしれないって私も思ってたんだがな。なんか明らかにヤバそうなのが出てきちゃったね。なんでこのタイミングであんな激ヤバ外来指定害獣みたいなやつが出てきちゃうんだよ。これも日頃の行いってやつだろうな。私が何したって言うんだよ。録画データ消しちゃったりとか。それやらかしたのはウプ主。本当にズビバゼン。まあ私たちはウプ主に連なる存在だからな。そのしわ寄せが霊夢に行くこともありえない話ではないよな。だとしたらこの世に救いはねえな。てかなんか完全に私がアイテム落としたところに居座ってるんだけど、なかなか勘のいいやつみたいだな。なんとかうまいことアイテムを回収して速やかに離脱するしかないね。今しかない。こっちに背を向けてる隙に何食わぬ顔でアイテムを回収して一気に離脱する。はい、ちょっと横を通らせてもらいますよっと。ってあーワンパンだったな。これ回収できるの？さあそんなわけで始まりました。第1回チキチキアイテム回収できるかなのコーナー。私がアイテム回収できるか怪しいと見るやいなや爆速でエンタメ化してんじゃねえよ。さあ今週もこの企画のお時間となってまいりました。第1回なら今週もとか言わねえんだよ。どうやらまだ突っ込む余裕はあるようです。さあそうこう言ってる間に順調にアイテムを回収する霊夢選手。これはかなり順調と言ってもいいのではないでしょうか。今のところ目立ったミスはありませんね。 AI の予想では霊夢選手のやや優勢と出ています。将棋の解説みたいなこと言ってんじゃねえよ。さあ一通りのアイテムの回収が終わって、あとは離脱するだけといったところでしょうか。取りこぼしがないか念入りにチェックもして万全の構えといったところか。おっと、しかしここでクモの巣による妨害攻撃だ。霊夢選手これはきついか。ふふん、バカめ。いくら足止めをしようとも森の方に逃げ込めば、そのでかい図体じゃ追ってくるのは不可能でしょ。足止めっていうのは追う手段があって初めて意味があるものなのよ。霊夢選手完全に敵の弱点を見抜いていた。これには敵もなすすべなく完全にお手上げか。おっとここで敵選手まさかの木に乗り上げて追ってきた。ふざけるんじゃねえよ、それはもはや反則でしょうが。とやばい、全然前に進めない。お手段を獲得したことでクモの巣による妨害の刺さること刺さること。壊しても壊してもキリがないし、その隙にこっちに来るんじゃねえや。結構いい線いっていましたが、惜しくも敗退してしまったので第2回戦と行きましょう。先ほどの戦いで敵はこちらをワンパンで倒せることが判明いたしました。この絶望的な戦いに挑むのは引き続き我らが希望の星霊夢選手です。それ私しかいないんだから引き続き私だろうね。でも希望の星だぞ。それはまあへへ、まんざらでもないようです。そして敵はここで再びクモの巣による足止め攻撃だ。いやクモの巣の数えげつないな。絶対に逃がさないという覚悟を感じるな。このまま近づかれたらおしまいだが、どうするのか。そこで私は考えました。このように木の下に隠れれば、木に登ろうがクモの巣張ろうが絶対に攻撃は届かないやこうなったらもう下手な鉄砲カズーチャータルで何回もトライするしかない。結局いつも通りのゴリ押し神頼み戦法である。何回かトライして奇跡的にうまくいくことを期待するやつね。奇跡的とか言うな。私の見立てでは約 40% ほどの確率でうまくいくと思われ、勝負にならないとはこのことである。そして敵同士でも争ったからなのか、いつの間にかダイヤや金塊なんかも散らばっております。こんな破格のドロップをする敵もいるんだな。今の霊夢じゃ絶対に倒せないような敵なんだろうね。そんな敵を倒してくれるとはラッキー。ついでにいただいちゃいます。まあ拾えるかどうかは別のお話なんだけどな。よし、敵がぼーっとしてる今がチャンス。とりあえず手近なものだけ拾って一旦離脱する。あ、ちょっとクモの巣はやめ。そしてあの巨大な敵が勝手にデスポーンした頃には大半のアイテムは消えていましたとさ。結局またラピスは手に入らなかったのか。でもその代わりダイヤが拾えたから、プラマイで言えばプラスだよね。まあお前の不甲斐なさや社会的な信用とかを考えなければプラスなんじゃないか。今の一件で私の社会的信用が落ちちゃったの？おそらくクレジットカード作るとき苦労するだろうな。なんか生々しい信用の落ち方してる。そんな惨劇からしばらくして。こいつどんだけタフなのよ。何してるの？拠点をゾンビに占領されて取り返そうとしてるところだよ。なんで拠点を敵に取られてるんだよ。と外に出たらクソ強ゾンビが襲来。あまりの強さにベッドの前を陣取られてリスキル祭りに。それでもどうにか隙を見つけて拠点から脱出。手に負えないのでやむを得ず拠点に封印ってわけ。ってわけじゃねえよ。普通は立場弱だろ。お前が拠点にこもってゾンビをどうにかするのが一般的なマインクラフトだろ。それなのになんでお前の方が侵略者側の立ち位置になってるんだよ。このようにして時には攻め手側の状況を限りなくリアルに学ぶことが真の天才の日常なのである。超絶やかましいな。まあ真面目な話するとこのゾンビ本当に強いんだよね。見てわかるように常時透明化してるし、移動速度が信じられないくらい速い。
いんだよね。透明化はわかるけどスピードはそんなに速いのか。普通のゾンビが山手線だとするとこのゾンビはリニア中央新幹線くらい速いよ。いやわからんわからん。それ聞いてそんなに差があるのかよってなる人限られてるだろ。かくいう私たちもピンときてないからね。言い出しっぺがピンときてないならもうおしまいだよ。っていうか今気づいたけどこの拠点何？いつの間にかピラミッドの粗悪品みたいになってるんだけど。粗悪品とか言うんじゃねえよ。まあピラミッドっていうのはあながち間違ってないかもね。そうだろ。見た瞬間すぐピンときたぜ。ひょっとしてここ私のお墓だと思ってる？違うからね。じゃあなんで拠点こんな見た目になっちまったんだ。モスラに爆撃されたりクリーパーが唐突に派手飛んだりするから対策したんだよ。まあさすがに土のまんまじゃあまりに心もとなかったのは確かだよね。それにしても見た目もうちょいどうにかならなかったの。建材は仕方ないにしても綺麗に並べるくらいはできたんじゃないのか。そしたら豆腐になっちゃうでしょうが。いやなんか豆腐建築にはしないプライドありますみたいな面してるけどこれ豆腐以下だからね。それにしてもこのゾンビ本当に強いね。霊夢どこ行った。いい加減倒せ。今準備してるからちょっと待ってて。というわけで最終的には窒息で倒しましたとさ。がっつり日が暮れてやがる。ちょっとしたボス並みに強かったね。こんな敵がだんだん増えてくるんだろうな。マジで早く強くならなければ。唐突に始まる。今日作った機械を紹介しようのコーナー。1台目はこちら。蒸気圧縮機だね。インゴットを圧縮してブロックにしたりできます。この後紹介する機械を作るために作ったんだよね。他にも使い道はあるけどそれは次回以降だな。そして2台目はこちら。蒸気かまどだね。文字通り蒸気で動くかまどだな。作ってから気がついたけど普通のかまどの方が使い勝手いいです。いちいち燃料を蒸気にするのが面倒なんだよね。まあ普通のかまどで炭燃やして焼いた方が早いわな。そして3つ目はこちら。蒸気鍛造機だね。ハンマーを使うクラフトを蒸気でやってくれる優れものだな。これがあればハンマー消費しないしプレート作るときちょっとお得になります。これを作るために圧縮機作ったんだよね。素材にかなとこ要求されるからな。頑張って作った甲斐のある機械でした。まあその頑張ったシーンは全部吹っ飛んだわけなんだけども、リプレイモッドじゃクラフト画面が映らないからな。そんな事情で今回はかなりあっさりめに出来上がったものの紹介となります。そしてお次は本日の目玉になるはずだったものを作っているシーンです。苦労して作ったレンガ航路ね。これはもう出来上がって組み立ててるところだね。まあ組み上げてる時が一番盛り上がるしここが見れるだけ良かったでしょ。やっぱり大型の機械組んでるのは楽しいよな。これからの活動でもかなり重要になってくる機械ですからね。これで鉄を鋼鉄にできるんだよね。鋼鉄が作れればさらに作れるものが増える。次回から本格的に稼働開始だな。はい、というわけで今回は突如現れたボスにボコボコにされながらも航路の作成ができました。録画データ飛びながらもなんとか動画にできましたの間違いじゃなくて、正直それに全部持っていかれた感は否めません。マジでこれからは注意しないとな。マジで今年一番の大ポカだからね。本当にすりません。しかもそんな今年一番の大ポカで今年を締めくくることになるっていうね。これが今年ラストなの？嘘でしょ。残念ながらおそらく本当です。まあうちらしい一年の締めくくりかもね。だとしたら終わってるのよ。まあそれでもなんとか動画にできてよかった。次回からは最新の注意払っていくので何卒よろしくお願いいたします。というわけで皆さんも録画データの取り扱いには十分注意してください。いや私たちが言えたことじゃないのよ。